自由だと普通の人と同じように物を扱えないということがあって、たまに購入したものをうまく扱えなくて買い物に失敗してしまうということがあると思います。僕も頚髄損傷で手足に麻痺があるので、今までそういった買い物の失敗というのを何度も経験してきました。そこで今回は、僕と同じような障害程度の方の参考になるように、頚髄損傷で手足に麻痺がある僕が、今まで買ってよかったなと思っているものを、5つ紹介したいなと思います。まず1つ目紹介したいのが、ケンジントンのエキスパートマウスワイヤレストラックボールという商品です。パソコンを操作するためには一般的にはマウスでカーソルを操作しますが、その他にもトラックボールというものを利用した操作方法というのがあります。トラックボールは本体にあるボールを転がすだけでカーソルを動かせる仕組みになっているので、マウスのように本体の周りに動かすためのスペースというのを確保する必要がありません。そしてマウスのように本体を握って動かさなくてもいいので、僕のように手に麻痺があって、握ることが難しい人でも操作できる方法なのかなと思います。そしていろいろあるトラックボール製品の中で、このケンジントンエキスパートマウスワイヤレストラックボールを選んだ僕が選んだ理由というのは3つあります。1つ目はワイヤレスだということ。ケーブルがあると抜いたり挿したりする、手間があったり、ケーブル自体が邪魔になったりするので、ワイヤレスは扱いが楽かなと思います。2つ目は、ボタンが大きくて、操作しやすいということです。麻痺で指が動かない僕の場合は、細かい作業というのが苦手なので、ボタンはできるだけ大きい方が操作しやすいです。3つ目はボールが大きくて操作しやすいということです。これも一緒で、カーソルを移動させるためのボールも、小さいよりはできるだけ大きい方が、指が動かせない人には操作しやすいのかなと思います。僕はこのトラックボールを親指の付け根あたりでボールを転がして、もう少し下の手首に近いあたりでボタンを押すようにして、操作しています。今ではパソコンを操作するためには、なくてはならない存在になっています。もしこの商品が気になる方は、概要欄にリンクを貼っておきますので、よかったらチェックしてみてください。2つ目に紹介するのは Beats のパワービーツというイヤホンになります。指先を使う細かい作業が苦手な僕の場合は、イヤホンをつまんで耳に入れるという作業だけでもかなり難易度が高いんですよね。そして最近発売されている小さなワイヤレスイヤホンだと、扱うのが結構大変で、間違いなく床に落としてしまうと思いますし、それを拾うのにもかなり苦労すると思います。僕はパソコンもスマホも Apple 製品を利用していて、Apple の AirPods というワイヤレスイヤホンがずっと気になっているんですが、そういった理由で、おそらく自分では扱えないというふうに思って、購入することはありませんでした。そんな中で見つけたのがこの Beats のパワービーツというイヤホンです。このイヤホンは右と左のイヤホンがケーブルでつながっているタイプのワイヤレスイヤホンになります。耳の中に入れるだけではなくて、耳に引っ掛けて固定することができるので、指が麻痺で動かせない僕の場合でも比較的装着がしやすいかなと思います。そして基本的にこのイヤホンはトレーニングなどをしながら利用するタイプのイヤホンなので、簡単に耳から外れるということもありません。万が一外れて床に落としてしまっても、ケーブルやフックの部分があるので拾いやすいかなと思います。そしてその性能も申し分なくて、まずトレーニング用にしてはかなり音がいいのかなと思っています。ノイズキャンセルなどの機能っていうのはないんですが、音質にかなりこだわりのある人以外は満足できるような音質なのかなと思っています。そして充電も長持ちして、1回フル充電すると15時間使えるので、こまめに充電する手間というのも省けるかなと思います。
それで値段が14,800円で、このイヤホンの上位機種であるパワービーツプロが24,800円なのを考えると、コスパもいいのかなと思います。このイヤホンを購入してから半年間くらい使っているんですが、手に麻痺がある自分にぴったりなイヤホンで、十分満足しています。もし同じような障害程度の方で、イヤホンをお探しならぜひチェックしてみてください。そして3つ目に紹介したいのが、ソニーの Vlogcam ZV-1 というデジタルカメラです。僕はこうやって動画を撮って YouTube に上げているんですが、手に麻痺があるとカメラの扱いっていうのが本当に大変なんですよね。もちろん細かいボタン類を操作するのも大変なんですが、一番カメラの扱いで重要になってくるのが、その重さだと思っています。いくら綺麗な映像が撮れるカメラでも重い糸を持ち運ぶのに苦労するし、撮りたい場所にセッティングするっていうのも大変なんですよね。それにそういったいいカメラになるほど、繊細で、間違って落としてしまうとすぐに壊れてしまいます。僕も綺麗な映像が撮れるレンズ交換式のミラーレスカメラを持っていて、たまにそれで撮っていたりするんですが、いつも落としてしまわないように自分でもヒヤヒヤしながら扱っています。だから機動性が高い軽いカメラ、例えば GoPro のようなアクションカムを使うと、扱いが簡単だし、頑丈でちょっと落としたぐらいなら、壊れる心配というのはないんですが、今度は画質が、劣ってしまうんですよね。なので、ちょうどその間を撮るぐらいの、画質がそこそこ良くて、軽い機動性がいいカメラを探していたんですが、ちょうど今年の夏にそういった待っていたカメラが発売されました。それがソニーの Vlogcam ZV-1 です。これは本体重量が 300g という軽さで、そこそこ綺麗な映像が撮れる Vlog 用途に特化したカメラになります。もちろんこれよりも綺麗な映像が撮れるカメラはたくさんあって、例えばレンズ交換式のミラーレスカメラがありますが、それだとレンズによって変わってくると思いますが、軽くても 600g くらいはするんじゃないかなと思います。それに対してこのカメラは 300g ほどの軽さで、ここまで綺麗な映像を撮れるというのはなかなかなくて、機動性と、画質の両方を求めるなら魅力的なのかなと思います。そしてバリアングル液晶というので、自分を含めた映像が撮れるっていうのも魅力の一つなのかなと思っています。これ以外でもいろんな性能が盛り込まれているんですが、詳しく説明すると長くなるので、簡単にどういった人におすすめなのかというのを言うと、僕のように手に麻痺があるなどの理由で、できるだけ軽く機動性が高いカメラが欲しい。でも画質にはそこそここだわりたいという方におすすめなカメラなのかなと思っています。もし気になる方はぜひチェックしてみてください。そして4つ目に紹介したいのが、iRobot のブラーバという床拭きロボットになります。僕のように体が不自由で車椅子を利用していると、床の掃除っていうのが大変なんですよね。特にテーブルの下とか、ソファーの下とか、手の届かない隙間の奥の方っていうのは、自分でやるっていうのは、不可能だと言っていいと思います。そこで、僕が普段利用しているのがこの iRobot のブラーバという床拭きロボットになります。ブラーバを利用するメリットというのは大きく分けて3つあります。1つ目はまず肝心なことで、手の届かないところを掃除してくれるということです。ブラーバは本体が入り込める隙間さえあれば、奥まで入り込んで床をきれいに拭いてくれます。高さ8センチ以上の隙間があれば入り込んでくれるので、車椅子でモップを使って、床を拭くだけでは届かないところも拭いてくれます。あとブラーバを利用する2つ目のメリットで、掃除がちょっと楽しくなるっていうこともあるかなと思います。普段のめんどくさい掃除が、ロボットを利用することで、ゲーム感覚になるんですよね。
それにブラーバの動きも少し愛嬌があって、見ているだけで、ちょっと面白いんですよね。そして人に頼まず自立できるというメリットももちろんあります。普通なら手の届かない、自分ではできない掃除というのは、人に頼んでやるしかないですよね。でもブラーバがあれば、その操作方法さえ覚えているだけで、自分ではできない掃除も、人に頼まず、自立することができます。なので自分で管理しているという満足感も得られるのかなと思っています。そして何といっても人に頼むと、場合によっては何か文句を言われたりとか、嫌な顔をされたりとかする可能性もあるのかなと思うんですが、ロボットはそんなことはなく、何も言わずにただ黙々と掃除をしてくれます。お掃除ロボットにはブラーバの他にロボット掃除機のルンバというものがあって、ルンバは床に落ちているゴミを吸い込んで、掃除をしてくれるタイプで、ブラーバは床を雑巾で拭いて、掃除をしてくれるという違いというのがあります。もちろん両方あれば、それに越したことはないかなと思うんですが、僕のような車椅子ユーザーは、タイヤで床が汚れてしまうので、床を拭いてくれるロボットの、ブラーバーが適しているのかなと思って、僕はブラーバーを利用しています。もしブラーバやルンバが気になる方はおすすめなので、ぜひ一度試してみてください。そして最後に紹介するのは、フィリップスのプロテクトクリーンプレミアムという電動歯ブラシになります。これは僕が紹介しなくても多くの方が利用しているかなと思うんですが、先日僕が最近まで使っていた電動歯ブラシが、寿命で充電ができなくなってしまって、新しく買い替えたんですが、その性能に結構感動したので、今回はその商品を紹介したいなと思います。電動歯ブラシはいろいろあって、価格も2、3000円で買えるものから、3万円くらいするものまであるんですが、僕が以前使っていたのは、フィリップスの Easy Clean という、今 Amazon で4500円くらいする、商品でした。それで今回新しく買い替えたのは、これもフィリップスでプロテクトクリーンプレミアムという、今 Amazon で12,500円くらいの商品になります。この新しく買い替えた電動歯ブラシの性能は前のと比べると明らかに差があって、振動の細かさも違って明らかにパワーがあります。そして磨いた後の歯がツルツルになって本当に感動しています。たかが歯磨きかと思うかもしれないんですが、この磨き上がりの差が毎日積み重なって何年もした時に必ず結果として現れてくると思うんですよね。本当に日々の積み重ねって大事だなと思っています。そして体が不自由かどうかは関係なく歯は大事にするべきだと思うんですが、僕のように手に麻痺があると、生活する中で手先が使えない分、歯を使うっていうことが多くて、歯に頼っている割合というのが、多いと思うんですよね。なので歯が悪くなってしまって、使えなくなってしまうと自立生活に大きく影響するので、より一層歯のケアというのは大事なのかなと思っています。僕はこの性能がいい新しい電動歯ブラシに歯が、まだ健康な今の時点で出会って本当に良かったなと思っています。ということで、毎日積み重ねる、歯磨きにあなたもより高品質な電動歯ブラシを利用してみてはいかがでしょうか。ということで今回は、体が不自由な僕が利用することでメリットが大きい、今まで買って良かったものというのを紹介してみました。今回紹介した商品が気になった方は、概要欄にリンクを貼っておくので、ぜひそちらから購入を検討してみてください。そして、この動画の感想や意見、それから質問などコメント欄に、気軽にリアクションしていただけると嬉しいので、ぜひよろしくお願いいたします。それでは今回の動画は以上になります。ご視聴いただきありがとうございました。